なんかすいたよ。ナゲットの話するから、ション今日食べたもの全部言うわ。マックのナゲット5つとマックのサラダ以上。じゃハンバーガー頼んでるね。ハンバーガー頼んだ、照り焼きマックバーガー頼んだんだけどね、まだ食べてないんでお腹いっぱいで。でも健康そうじゃない？ちょっとさ、マックのナゲットとサラダはさ、もう健康でしょ。なんか野菜も食ってね、え野菜も食って肉も食う、健康です。マックな時点で健康じゃない。なんかさ、マックそんな健康じゃないとか言うけどさ、サラダとナゲットだけは別に健康だろ。そんな、なんか異変系、マックに対しての熱い風評被害でしょそれ。マックのサラダって食べたことないけど、何入ってんの？レタスとパプリカぐらいしかもう見えん、見えん、それしか見えない目には。クルトン入ってないよ、入ってないよそんなもん。え、コーンなんて入ってないでしょ。みんなサラダ頼まねえからわかんねえんだ。うん、コーン単体のやつはあるよね。あとなんか紫キャベツみたいなの入ってるかも、刻んだ。ちょ、刻まれすぎてわからん、刻まれすぎてわからないぐらい千切りのやつ入ってるよ。バレた。ほらみんな、あ、入ってそうなやつ言ったでしょ今。これ多分、多分これ入ってるであろうものを言ってみたんでしょ。ないよー、ないよん。ポテトは野菜だし。あーやって、あーなるほど、深いねそれ、それ深いわ。ポテトは野菜は相当だねそれ、重症だね重症。確かに、でもまあうん、あーって感じ。あーまあそっかってなるわ。でもでもでもなー、でもなー、ちょっと健康そうではないよねパッと見ね。パンも野菜、パンって野菜なの？パンは野菜ではなくない？どう？パンって何？何からできてんだ？パンは一体。パンは野菜なのか？小麦？小麦って野菜？穀物？あ、確かにそんなこと言ったらさ、白米も野菜になっちゃうじゃん、確かに。白米も野菜になっちゃう、そんなこと言ったら。お、確かに危な、騙されるとこだった今。ライスはサラダ、ほんとに おバカだねマジで。ライスはサラダって単語ほんとにやばいそれ。ライスは、ライスはサラダって何？ライスはライスやろ、チャーハンにするとサラダになるよ。ならんわならんわ、チャーハンにしてもサラダになりません。